バチャキン TV エブリデイ。ふざけてる、ふざけてんのかって聞いてんだよ。舐めてんじゃねえぞ俺。だえ！タイトルにもあると思うんですけどもですね、大手 VTuber 事務所、バーチャル YouTuber 事務所ホロライブがですね、なんと日本が誇るですね、世界的スーパースターメジャーリーグドジャース所属大谷翔平選手とコラボ発表いたしました。こちらソース見せます。ヤフーニュースの記事ございますけども、ホロライブがドジャースとのコラボ配信を行った発表、大谷翔平との共演、VTuber 事務所ホロライブプロダクションは米球団ロサンゼルスドジャースとのコラボを実施すると発表した。6月1日正午より YouTube にて情報番組ホロライブナイトを配信する。番組にはホロライブ所属のウサギダペコラ、ホロライブイングリッシュ所属のウルグラが出演、 MC をうちの前が務める。番組の詳細内容は明らかになってないが、大谷翔平らも所属しているのでコラボレーションします。世界初となるドジャース VTuber のコラボレーションということで、ホロライブプロファンはもちろん野球ファンの方も要注目だ。何が要注目で、言っていい、別に VTuber さん、ホロライブさんには何の恨みもないです。別に何も特に言いたいことはない。まあ、あるなくはないけど、まあいいや、見逃してやる。ただね、大谷くんね、一つ言いたい。大谷くんというか、まあ、ドジャース球団ね、一つ言いたい。何の意味があるんこれ、お前らに得あるんこれ、何のメリットがあるんお前らに。いや、まあコラボということでね、おそらくまあこういうねコラボの定番として、まあ VTuber と球団のそのコラボユニフォームみたいなのが作られたりとか、まあコラボグッズみたいなのがね、作られて、それをね、VTuber ファンのねオタクの方々がこぞって買いに行くと、まあネット通販だろうけど、ね、まあ、買うということで、そういった売り上げ的なメリットはあるとは思うんですけども、多少は。たださ、これ J リーグと YouTuber がこの間コラボしてる件についての動画を上げた時にもね、俺言ったんだけど、YouTuber とコラボして君らの客が増えるのかいっていうね、もう冷静に考えてみてね、 VTuber を見てる層がだよ、ね、まあ、全員とは言わないけど、じゃあ大谷翔平の、ね、所属メジャーリーグのドジャースとコラボしましたね、じゃあメジャーリーグをね、
見るようになる、ね、バチャブタ、ね、あの VTuber ファンが増えますかっつったら増えるわけねえだろうが、もうほとんどゼロとは言わんけど、ね、普段ね VTuber たちのね可愛い萌え声のね気持ちいい放送を見てね気持ちよくなってるねオタクのやつらがね、こんな一回なんかメジャーリーグの球団とコラボしただけでさ、ね、野球見るようになるわけねえだろうが、悔しいね、悔しいね。おお、ね、大手 VTuber 事務所ともなればね、あのメジャーの大谷翔平ともコラボできるってか、かーかー、なめられたもんだね。お、いや羨ましいよ、嫉妬ですよ、悪いけど。おね、あの普段じゃあ何、あのホロライブのこの VTuber の方々がね、大谷翔平メジャーリーグ実況みたいな感じでね、大谷翔平選手登板、メジャーリーグ、ね、試合生中継みたいな感じで実況配信をしてたりだとか、はたまたじゃあなんか野球ゲームね、なんかこうメジャー系のね野球ゲームとかをね配信でやったりとかさ、野球についてのなんかこうメジャーリーグについての熱いトークをね繰り広げてたりとかするんかい？あ！ほとんどねえやろがそんなもんよ。ああ。ね？だったらね、だったら、ね、俺、この過去の動画で何回も言ってるんですけど、僕ね、僕、私、捨てハゲ、ね、大谷翔平のガチの直属の後輩ですよ、私。初見のね、ホロライブファンのね、バチャブタの方々ね、驚いたと思うけど、過去の動画見てもらったら分かります。スターゲー大谷翔平で検索したけど、僕、ガチで、ね、大谷翔平とガチ喧嘩をして、勝ったことがある人間なんです。本当にガチの柔道のね、ランドリー稽古ですよ。柔道のね、試合やって勝ったの。大谷翔平のね、僕、大谷翔平の1個下なんだけど、ね、95年世代で、大谷世代の1個下なんだけど、俺の同級生、川崎市立ね、神奈川県川崎市立塚越中学校っていうね、まあ、公立中学があったんですけど、その同級生のやつで、大谷と同じね、花巻東高校に進学した、しかも野球部に入った野球エリートのやつがいたんですよ。神奈川のね、川崎市からね、全然関係ない岩手県のね、花巻東にね、の野球部に入るってなかなかなバケモンなんだけど、いたんです、僕の同級生に。本当に調べたら分かります、ググったら分かる、塚越中学校花巻東で出たらね、出てきちゃう、名前出てきちゃう、言わないけど、彼のねプライバシーを尊重して言わないけど、まあ過去に言ったけどね、そのね花巻東高校野球部に進学したね野球エリートの同級生にガチ喧嘩で勝ったねん俺、中2の時のね柔道の授業でね、無双してたんよそいつ。まあ花巻東に行くくらいの野球エリートだから、もう運動神経抜群でフィジカルもねバケモンだったんだけどね、だから柔道の授業でねもう負けなしだったの。もう全員と試合やるんだけどさ、柔道の授業ってそうじゃん、ね、もうバッタンバッタンでなぎ倒してってね、一本ですよ、毎回一本背負いでねぶっ殺していくんだけど、唯一勝ちました、大谷翔平のね後輩の花巻東高校野球部のねバケモン相手に唯一大外刈り一本、松本人志勝ったんですよ。私中学2年生の頃、川崎市立塚越中学校 中学2年時、ね、2009年ですか、うん、勝ち申したんです私。それすなわちね、大谷翔平に勝ったも同然なんだよな、悪いけど、うん、でつまりということは、つまりね、俺は大谷翔平のガチの知り合いだし、大谷翔平をもう超越した存在なんだよ、うん、てかそもそも俺大谷翔平に顔似てるって言われてたから、うん、ね、ほんとで頭身もね、もう9頭身くらいあるから俺、身長そこそこあるし、そもそも俺大谷翔平なんだよ、そもそも。だから俺が大谷翔平なんだよ、そもそも。だからもう
俺みたいなもんなんで、大谷翔平は捨てはげなんだよ、うん、ね、こんなね、だったらね、じゃあこんななんか何の関係もないさ、ね、ガチのあのね、プライベートのつながりもないよくわかんないポッドでのさ、ね、VTuber たちとコラボするくらいだったらさ、ガチのつながりがあるさ、なんで俺とコラボしてくれないの？よっぽどこれとコラボするよりもあのコストというか費用というかね、かからんしね、あの俺のチャンネルスポーツファン多いから、サッカーとか野球とか意外とあの陰キャラに見えてね、スポーツ経験のあるスポーツ観戦好きのね視聴者多いから、よっぽど俺とコラボした方がね面白いもの作れるしね、よりこうなんていうのかな、メジャーリーグドジャースにね興味を持ってくれる人が増えると思うんだけど、おかしいね、何グッズが売れれば何でもいいって、ああ、舐めてね。これ野球に対する冒涜だわ。マジで。ああ、舐めてるわ。本当に。お前さ、ね、現地のさ、アメリカのさ、ね、ドジャースのファン、ね、アメリカ人のね、ファンたちがさ、ね、自分たちがね、愛するね、球団のね、なんかこうね、スタジアムのモニターにさ、あの大型モニターに、いきなりね、意味わからん二次元のなんかさ、よくわかんないさ、ね、なんか ロリ系というかさ、なんかよくわかんねえ、ね、女のね、変な VTuber みたいなの出てきたらさ、ドン引きやで、マジで。気持ち考えたことあんの？もう、アメリカ人というか海外ってね、日本と違ってね、ロリコンというかそういう、厳しいんですよ、そういうね、なんつうのかな、ちょっと子供っぽいね、幼く見えるね、女キャラクターのこうね、派手な露出が多い格好とか胸を見せてみたいな、日本人ってね、海外に行くとね、大抵ねすごい幼く見られる、日本人って割と童顔が多いから、結構、幼く見られることが多いんだけど、そういう海外ってね、その児童とかね、こう未成年者に対する犯罪とかそういう性的な行為ってめちゃくちゃ厳しく世間の目、が向けられるっていう、そういう社会なんで、ね、そんなねアメリカ社会にいきなりよくわかんない、なんか二次元のようわからないね、なんかこうね、すごいなんか子供みたいなね見た目したねアニメーションのねモデルが出てきたら、まあ、ドン引きやで。お、考えたことあんの、マジで。お、僕は VTuber 嫌いじゃないですよ、 VTuber 癒されるしね、好き、まあ、見ないけど好きだよ、うんね、嫌いじゃない、嫌いじゃないけどもね、何が何でもね、そこらかしこにね、どこでもかんでもね出ていきゃいいってもんじゃねえんだよ、お考えろよ、おね、俺がね愛する横浜 F ・マリノス、 J リーグのマリノスチームがあるんですけど、ね、横浜 F ・マリノスのさね、スタジアムにじゃあ行きました、まあ、もう10年以上行ってないけど行ったとしよう、行って大型テレビジョンにね、なんかよくわかんないアメリカのようわかんねえなんか変な、モデルというかなんかタレントというかね、誰だこいつみたいなねやつが出てきたら、お、興ざめやで、お、ポカーンだよ、お、それと同じことやってんの、お、考えたことある？本当にマジ、これはね、なんだろうな、まあ、双方の合意があってもちろん成立だコラボだと思うから、まあ叩いてるわけではないんですよ、どちらを叩いてるわけでもないんだけど、ただちょっとなんかね、あ、ここまで来たかっていう、やっぱアメリカって言ったらやっぱりね、ね、アメリカンドリームじゃないですけどね、もう成り上がったもん勝ち、稼いだもん勝ちみたいな、そういう世界ですからね、お金になれば何でもいいんですかね、あ、でもこれ普段ドジャースを見てるさ、ね、アメリカ国民だけじゃなくて日本のねメジャーリーグファンとかもちょっとどうなんすか、ね、自分の球団にさよう分かんないやつらが出てきたらさ、ね、ちょっとなんかんってなるんじゃない、俺はなるけどね、俺個人的に J リーグ好きで見てて、 J リーグがVTuber とコラボしてるの見てなんかうーんっておーんって思うんだよ俺は。そこに、まあ、金を払ってんのかな、まあ払ってるわな、コラボ多分払ってんのかな、 J リーグ側がお金を払ってんのかどういう契約なのか知らんけど、なんかね、うん、
それ客増えんやろっていう。増えてんですかね。実際このコラボによってドジャースのファン増えるんですかね。ちょっと俺はうわーって思うけどね、うん、なんかそう、その VTuber 側の方が明らかにメリットが多いというか、まあ、グッズがどれくらい売れるかだけど、まあ、売れるんだろうな。やつらの購買力は半端ないからね。その YouTuber とか VTuber 側はこういう、ね、世界的な、ね、球団とか J リーグの、ね、有名なクラブとコラボできて得しかないじゃん。そうだからね、なんつうのかな、ずるいんだよな。ずるいって言い方したらあれだけど、こう VTuber 側にね、デメリットないというかね、損ないから、 YouTuber 側とか、うん、そういう J リーグとかメジャーリーグとかコラボするね YouTuber とか側にね、損ないから、マジでそんなやつらに餌与えんなや。腹立つね俺。もう文句言いたいのはね、 J リーグとかねメジャーリーグになんだよ。なんでこんなしね、悪いけど素人よ。まあね、素人といえどめちゃくちゃ人気のあってね、経済をね、なんつうの、ね、経済を活性化させるね、くらいね、お金を動かす力のあるね、まあ素人というか、まあタレントみたいなもんなのかもしれないけども、素人よマジで。そう、やめてくれよ。悔しいやん。悔しいんだよ。なんでこいつらがっていう、悔しいねん俺。俺の方がよ、ね、よっぽど、まあ、野球経験はないけど、まあね、多少ね、たしなむ程度にね、遊びでねやったりとかしてたしね、野球に関する知識とかもね多少はあるし、スポーツに関する知識もね、元ね、大学のスポーツ学部出身ですから、ね、専門だしね、なんでこいつらがっていう、悔しいよ、悔しいね。もう誰も声かけてくれないし、コラボを持ちかけてくださる企業さん、企業案件をねくださる企業さん、まともにおりません、うん、たまに来るね案件といったら意味わからん中国のなんかね、ソシャゲスマホゲーとかね、よくわかんない中国のなんかキーボードとかなんかパソコンのデスクスタンドとか、よくわかんない意味わからんね案件ばっかです。片言の日本語でね、お前これ Google 翻訳にぶち込んだだけだろみたいな、意味わかんない日本語のね、なんでこれもう大量に一斉送信してんだろうなみたいなね、ゴミみたいな案件しか来ません。やめてくれよ。いい加減ちょっともうまともな企業というか、ちゃんとしたねもう大手のね仕事をやりたいなり、マジで、いい加減、ここまでね普段動画で J リーグとかスポーツに関するね動画上げてるやつおらんよ、そうそうおらんよ。専門のねサッカー系 YouTuber とかだったらまだし、もう俺はそうじゃないからね、フリースタイル YouTuber だからね、もう捨てハゲっていうものを、捨てハゲをコンテンツにしてる捨てハゲ系 YouTuber だから、そういったねフリースタイルの、ね、YouTuber でこれだけサッカーとかスポーツをね日頃から取り上げてる YouTuber おらんよ、ね、なのになんでこんななんかねポッドでのようわからんやつに案件やんねん。もうけれりゃ何でもいいって、グッズがあれば何でもいいんすか、うん、そんなもんですかね。名門ね、メジャーリーグのね世界一のね野球リーグね、メジャーリーグドジャースのね品格価値ってその程度ですか。はあ、落ちたもんだね、大谷翔平も落ちたもんだね、マジで。ああ、見損なった。ねお前ほんとさ、ねえコラボしとけや俺と、おとなしく。そう、いくらでもトークあんだから、だってガチのこう俺の同級生とね、翔平は俺の同級生と翔平はガチの後輩だから、そのね俺の同級生つながりの話題でさ、あいつどうでしたみたいな、花巻東時代どうだったんですかみたいな、あいつやんちゃだったでしょみたいな、あいつ結構ね生意気でうざかったっしょみたいな感じでさトークできんのにね、
マジで。で顔も似てるからさ、ね、そこもね結構話題性あるしさ、なんなんだろうねマジで。本当なんか、もうちょっと考えてほしいコラボ先を。格が落ちるというかさ、こうなんつうのかな、もっと野球っていうのはこう神聖なスポーツでね、こう硬派なスポーツで、こんなYouTuber ごときなんかとコラボしていいようなね、そんなスポーツじゃないと思うんだよな俺は。やめてくれ、これ以上格を落とすの、野球の価値をね落としめるのはやめてくれ。別にいらねえんだ YouTuber、 VTuber とのコラボなんて。マジでこれは別に野球に限った話じゃないんです、スポーツ業界全てに言えることなんだけど、やめてくれ頼むから。 YouTuber とか VTuber をさとコラボするの、 YouTuber とか VTuber を始球式に呼んだりすんじゃん、あれも本当にやめてほしい。マジでやめてくれ、なえるね本当に。 J リーグのスタジアムにね YouTuber とかを呼ぶ、やめてくれ頼むよ。これ以上 俺にねスポーツを嫌いにさせないでくれ。呼ぶなら俺を呼んでくれ頼むから。もうほんとずっとスポーツ系の動画出してるんですよ僕はね。そこらのなんかね、普段スポーツ系とか野球とかサッカーとかの動画出してないやつとは違うんです僕は。頼むよ、もうやだよ、なんでこんな頑張ってるのに、もうやだよ。見損なったよ。もうこれからの社会はどんどん YouTuber とかがね進出してきてね、そこらかしこでね、まあ今渋谷の駅前とか行っても YouTuber とかのポスター看板とかあるからね、もう今に始まった話じゃないけど、なんかねもうちょい選んでほしい。 YouTuberを起用するのないけど、もうじゃあせめてヒカキンとかのレベルにしてほしい正直。ヒカキンなら許す、あとセイキンなら許す、そのレベルになって初めて呼んでほしい。